皆さんおはようございます。おはようございますね。こんにちは。それじゃあ今日も28日目来てるのでね、やっていこうと思います。やっとね、バイクまではたどり着きました。バイクまではたどり着いたんですが、相変わらず包帯が作れないんですよね。包帯作れないのでめちゃめちゃ痛いんですけど、アロエでいくと結構使ってしまいますからね。包帯を早いとこ作りたいんですが、そしてまた今回も拠点をでもあるか、あるにはあるか。完全に作ってはいないんですけどね。途中でやめちゃったやつがあるんですが、ここの拠点もね、ちょっと今、固くしてるんですが、夜の作業ですな。あれも、なんだっけ。危ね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 。粘土も必要なのでね、クレイも必要なので、今ここ一生懸命掘ってるんですけど、よいしょ。ほわよいしょ。にゃーにゃー。ネムどうしたの？ネムさん何やってんの？ネムさん、やべ、フレーム持ってきてないな。よいしょ。フレーム忘れちゃったな。おい、フレーム。よいしょ。おっと、起こした。フレーム。でも今、鉄筋も今作ってるんですけどね。でも木のフレーム使い切るか。よいしょ。よっこいせ。ちょっと待って。エムロクさん、こんにちは。ネムさん、にゃん。はい、ロキさんいらっしゃい。こんにちは。やばいやばい。工具忘れた。よいしょ。だいぶね、物も溜まってきましたね。よいしょ。ようやく、ようやくいい感じになってきたかな。コブルストーン持って、よいしょ。もう一個先。よいしょ。
ん大丈夫？おっと。早いとこ、あれだな。マイヘル作りたいな。マイニングヘルメットが。なんも見えないけど。どこ掘ってっかわかんねえ。どこ掘ってっかわかんね暗くて見えないですよ。わら。え。画面、配信画面真っ黒系やな。よいしょ。なんか来た。なんか来たよ。なんか来たよ。どこだ？どこだ？どこだ？どこに？やめろやめろ。お前なんでリロードしてねえんだよ。え、てかどっから入ってきた？あ、向こう側からか。まだそっち壁できてないもんな。やめれやめれ。あ、あ、やべやべやべ。まだ生きてた。ゾンビだから死んでるんだけど。やめろよ。どこだ？大丈夫かな？夜が明けたな。夜が明けたから。でね、これをね、拾ったんですけど、これがね、バグってるのか、びっくりマークついちゃって何もできないんですよ、これ。暗視ゴーグル欲しい。わら。暗視ゴーグルか。暗視ゴーグル暗視ゴーグルなら、マイヘル作った方がいいかもな。これがね、バグってるのかね、何もできなくなっちゃったんですよ。これ拾ったはいいんだけど。これ、びっくりマークついちゃってね。何もできないんですけど、これ困ったもんだな。
えーと、で、とりあえずね、コンパウンド棒を作りました。弓の連射速度、あ、でも、あれか、プリミティブ棒って最初の弓はあれですけど、それ以降の弓はね、連射が速くなってますね、以前より。結構ね、使い出はいいですよ。下手すると、まだ、なんだっけ、クロスボウ使ってないからわかんないけど、クロスボウより使いで良さそうな気がするけどな。連射が速いんですよね。で、アルファ17の時はね、こういう道に落ちてるものを引いたりし、引くと壊れてたんだけど、全然スルーするようになった。これはバグ。これはバグ。ゴミ袋はね、壊れてくれるんだけど。あれ俺こっちだったっけ。もうちょっと、こっちか。こっち側だったか。反対側から攻めてくるか。ポンって言ってたんだけどね。言わなくなっちゃったね。やべやべやべ。おお、素早い。ね、早いですよね。下手すると、クロスボウより使い勝手はいいかもしれん。鳥の巣あったよね、今ね。これ取ったか。どこいた。今どっかいたよね。あんなとこにいた。ここだよね。なんか、ここ地下あるな。地下があるね。よいしょ。んん外したんか。よいしょ。やめれ。これも壊れてる。来た。危な。死んだ。どっから来てんのね。どっから来てんの。
なんかあったね。いや、別にいらんかった。あら、水落ちてない。おんこれは外か。は飯だ。飯じゃなかった。畜生、飯落ちてなかった。お、なんか落ちてる。よいしょ。飯だ。んダメか。何もないか。これ何なんか塞いでるね。えお、まだ生きてる。違う違う違う。違う違う違う。矢が取りたいんだけど。いや、いや、矢が取りたいんだけど。こら、こら取れない。えあ、取れた。なんで裏側から取れんねん。あー、これもいらないな。よいしょ。これなんもないのかい。うわっつ。なんで出てこないの。どこまで行ったっけ。あいつ、あそこ絶対いるよね。あ、いねえし。あ、なにやめろ。あ、また取れない。このいい。よいしょ。さっきからずっと足音が消えないんですけど。ええ何一撃なんでダメージ入れてたの。なんかでダメージ入ってんのか。こいついらないっす。えーと、も、ほい。で、2回。ん
やべ。お、何にも入ってねえのか。おお、包帯手に入った。包帯ありがたい。作れない今はありがたい。お、本棚。紙か。紙じゃないんだよ、紙じゃない。これは、上にまだ上がれんだね。うわ、何もない。よいしょ。お、嘘。しまった。フォアグリップか。トウモロコシ。おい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 。全部取ってない。よいしょ。全部取ったね。石だって。石だったか。あのステロイドってあれなんだ。全開になるんだ。持てる量。これはええね。これはなんか何もなさそう。お、怖い。なんかありそうな家じゃねえな。燃えとるやないかい。
なんかヒャッハーしそうな頭してますね。わら。確かに。おい、よいしょ。ゾンビさんいないね。スリーパーいないじゃん、この家。スリーパーがおれへんな。どこにいんの？どこにおる？お、スリーパーおれへんな。俺いねえぞ。これはこれなんでもないな。誰もいないね。無人か。無人系？無人系？ポンチョ。ポンチョってさ、ヒートレジストか。一応持ってくか。あ、久々に見たな。しばらく見てなかったな。ガンセーフ。ガンセーフがね、これで開くのかな。今、ロックピックが。ロックピックどこで使うの？ドアだけ？扉だけ？え？ロックピックってどこで使うのこれ？扉だけ？結局、こいつは壊さなきゃいけないの？こいつに使えなきゃ意味がなくね？でもあれか、パークか。パークにあったな、ロックピックって。あれであげなきゃダメなのか。スキル条件とかですかね。ですね。これをあげなきゃダメなんだ。俺でも早くなる。ブレイクロックピックス。あれでも物は書いてないな。何ができるようになるとは書いてないね。But someday you are going to be somebody. You can craft lockpicks. You can craft lockpicks. Pick locks 10% faster. 物は書いてないけどな。物が変わるのかな。それを取らなきゃ一つ目取ればいけるのかな。かもしれないですな。残念ながら今取れない。スキルポイントない。
あ、まだ5残しやがった。わー、大したもん入ってねーす。大したもん入ってない。これで全部か。次はこっち。教会か。教会あんまり期待できないんだよね。教会でもね、なんか地下がある教会があるんですけど、あれは結構いいんだよね。あれ意外といっぱいいるよ。ああ、しまった。外した。なんかレアバッグ落ちた。いけ。なんでラジエーター持ってんだお前。レアバッグでラジエーターはないだろう。え、まだいた。お前何ね、一人取り残されちゃった。ああ、しまった。あう。ああ、本棚。な、なこんなもんだよな。次はなもんか。よいしょ。とりあえずね、通りましたよっていう目印で木を切っていく。この辺の木はバグってないな。おっと、おっと、本棚。いや、これ何これ。リトラクティングストック。リトラクティングストックってなんだ。あー、折りたたみか。
あー、なんだこんなとこに。あんまり期待できないな、ここのやつは。どうなんだろう。隠してあるから、いいの入ってっかな。いやー、これはあるな。よっしゃ、2回。お、本棚。紙じゃないのくれる？なんか、お、玉だ。危な。薬だ。お、何これ。あ、びっくりした。壁か。終わり。いやー、スケマがね、スケマが欲しいんだけどな。あまりいいのが手に入らないな。バイクはスケマ必要か。鉄、皮、布。これどうなんでしょう。植えていくと目印にならないんだよな。なくなっ植えていくと生えちまうからな。よいしょ。あ、やっぱバグってるとこある。まだある。バグってるとこ。あら、これも一撃や。なんという怪力。おろ、また外に暖炉あるけど。え、なに床抜けるんだけど、床抜けるんだけど。アホみたいに床抜けるんですけど。なんじゃこりゃ。罠か。めちゃめちゃ床抜けるんだけど。キャビネットだらけじゃないの。よいしょ。今これ何？これいらない。しまった。しまった。リペアしてもうた。いって。
こっちの方が手数が多いよ。あ、死んだ。手数は素手の方が早いよね。こっちを強くしてった方がいいかも。痛い。何これ、コーンミール。おっと地下だ。あら一撃、また一撃。お前なんで走ってんだ、なんでお前走ってんだ。まだ時間じゃない、時間じゃないから、走る時間じゃないから。時々走ってるやついいんだよな。壊れてる。何今の。あ、ガラスいらない。ガラスはいらん。もう缶詰ないんだっけ。よいしょ。なんで草持っとんねん。草いらん。よいしょ。一周してきちゃった。そんなもんか。よいしょ。そんなもんか。よいしょ。今何時？あ、もう16時やね。16時やね。ちょっと待って、これさ。上。うわ、本棚らしきものがあるけど。あら、入ってない。なんか来た、なんか来た、なんか来た。これ何？これ食うもんだっけ？マックスヘルス、アーマーレーティング、コールドレジスト。これ何？コールドレジスト、ヒートレジスト、プラス50だって。アーマーレーティング。あ、何これ？なんかめちゃめちゃよくねこれ。喉が渇くな。なんかいるよ、なんかいるよ。ああ、落ちた。落ちた。落ちやがった。あ、なんか上があるね。まだ喉乾いてる。よいしょ。マイナス50だったかな。もういらない。も逆か。
あー、ここにもいた。これはまずいな。なんであいつ寝てんだ。あいつなんで寝てんだ。後ろのやつが来たのになんでお前寝てんだ。デスクセーフあるね。とりあえず先に奥見ようか。まだ喉乾いてんの？ちょっと待って、そんなに喉乾いてんの？45だって。なんで？さっきのやつそんなに水分持ってかれた？ケミステ。ビーカーいいね。いいね。使えるやつ。使えるやつってもうあんまり必要ないんだけど。レザーチェストはレザーこれ持ってんな。しまった。ミミリタリーブーツは、えあれミリタリーブーツどこ行った？あれもう解体された？ここにあった。マジで？ミリタリーブーツはさ、スクラップアイアンブーツ。でもミリタリーブーツの方がいいね。チェストアーマーやっぱダメだね。スクラップ。スチールアーマーパーツ。ちょっと待って、なんかいっぱいいらんもんが。いやもう種いいわ。どこにいんのね、どこにいらっしゃるの？さっきからすごい声がするけど。ナイトストーカー。ってなるとだよ。ってなるとだよ。こいつ取れねえな。俺何これ？高いな。今いらないもの持ってないな。いらないもの持ってないな。うわやるんじゃなかった。やるんじゃなかった。お前登ってきたのか、さっきのやつ。落ちちゃったよおい。
待って、さっきのあれ食ったら喉乾いてしょうがないんだけど。何それ、継続的に行かれるの？めちゃめちゃ喉乾いてんだけど。うん、そんなに空きがないな。ちょっと待って。モディファイ。モディファイ。あったかくなるやつ。あったかくなるやつ。コールドレジストプラス5か。プラス5か。そんなもんかい。てか、これ靴に巻いて OK なやつ？ちっちゃい家行くか。大きい家は、まずい。あ、でももう19時。19時か。なんだこれ。おっと、おっと、おっと。あっと、しまった。うわ、何にもねえ。ちくしょ。その扉何？ああ、そうか。いい飲みっけ。これを飲むと、あ、しまった。あ、しまった。何やってんの？あれ、一発目撃ったやつないや。何にもない。なんだ、同じかよ。さっきはこのパターンばっかりだけど。あ、こんなとこに。オイルシェル。お、なんだ。よいしょ。これは外。なんか地下がある。走ってんじゃねえよ。お前、なんで走ってんだお前。こんな狭いとこで走るんじゃない。
何あれ。あ、なんだ、関係ねえや。おっと。え、やめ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 ろやめやめろ。なんだよお前、なんだよお前、なんだよお前。ああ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 、ちょっと待って。スクラップブーツはスクラップするかな。やべ、やたら喉乾くねこれ。めちゃめちゃ喉乾くじゃん。これ何？アイアンか。アイアンはいらないっす。スチールが欲しい。ほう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 。これはレザーか。あ、これでいっぱいだね。あ、あといらないや。テイク、スチールスレッジハンマーパーツ。片付けるものがない。パーツ。片付けるものがない。ジャンクタレットいいか。あ、でもこれタレットパーツになんだっけ。あ、パーツになっちゃった。ハンドガンパーツ。ハンドガンパーツになったよ。このパーツは、あれできないんだ。ハンドガン何あ、違うわ。ジャンクタレットパーツ。ああ、そうか。俺さっき解体したんだっけ。ジャンクタレットパーツ。どれも捨てがたい。どれも捨てがたい。ああ、いいや、もう。諦めよう。これさ、俺どうやって帰んの？よいしょ。どっから来た？こっちだ。えええこっちだっけ？こっちだ。さあ、戻ろう。もう10時だ。んん違うか。もう一個先か。真っ暗やね。真っ暗やね。あ、しまった。電気。真っ暗やね。もうちょっとなんとかならんのか。
食い物は水と薬とおなもんか。そんなもんしかなかったっけ。タレットと武器と弾と、すごいな。9ミリの弾すご。9ミリの弾たくさん。あ、ここに。あ、違う。もっとこっちじゃなくなったんだっけ。もっと。あれあれあ、こっちだ。もど、道具。ビーカー。水。よいしょと。木は持っとくか。松明、ハンマー、はい、麹。よいしょ。松明を、あんまりね、あんまり、あんまり設置するとね、湧いてきちゃうからな。まあまあ、これだけしとけば明るいでしょ。何なんでそんな喉乾く。まずくね。さっき食ったのがすげえ、やばいぐらい喉乾くな。やばくないか、これ。あらあらあら、そこ違和感。
こもね、慎重にやらないとね、真ん中だけね残さなきゃいけないわけですよ。これ真ん中やっちまうと、ここはね、足つけとかないとやばいことになるので。岩盤の上に柱。いい土台ですね。岩盤の上に柱。そうですね。上が塔なのでね、この真ん中は必ず土台をつけてあげないと一気に崩壊しますからね。これでこのままね、鉱脈に当たってくれるといいんだけど。おろ、ここは石。コードで崩壊に巻き込む作戦取れませんがね。わら。その作戦はね、俺やったことないんだよな。あ、石だ。あ、しまったー。あ、まあいいか。ここはそれでいいか。そこじゃなかったな。こっちだったな。ネムさん、ネムさん運動会ですか？ネムさん運動会ですか？ネムさん、ネムさん、ネムさん、えーと、もう一個向こうか。あった。ネムさん、ネムさん、ネムさん何やってんの？
あ、何やってんの？何を攻撃してる？こうなるとオーガが欲しうっ。どこねどこねどこだ。おいどこだ。おいどこだ。いた。あー、まだ生きてる。しまった、まだ生きてた。こいつまだ生きてる。やべやべやべ。あ、なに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 、お前いつ入ってきた。ちょっと待ってちょっと待って、多くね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 。お前呼びすぎだよ。あれ、まだ生きてんの？お主呼びすぎだぞ。あ、おいおい、ちょっと呼びすぎじゃねえか。なんでそんないるの？なんでそんな呼んだ？ふざけんなよ。ふざけんなよ。ネムさん運動会の参加希望者の方々。わら。ふざけんなよ。なんでそんな呼んだ？お散歩たまたま来た。いや、もうダメ。蓋しとく。ダメだ。完全に蓋してやる。あ、しまった。やっちまった。あら、とりあえずね、アルファ17で有効だったね、ほぼ無敵拠点もちょっと試してみたいんだけどな。あれを試してみたいんだけど、とにかく本が見つからないのでね、そこまで手が回らないんだよな。
お、そろそろレベルが1個上がるかな。あれ、コブルストーンはあるけど、あれなんだ、鉄からレンガブロックが、こっから先コンクリだもんな。あれ、レンガブロックってなくなっちゃった？ふと思ったな。そういえばレンガブロックってこれで見ても出ないか。ブリックブロックあるじゃん。え、これどうやって作る？何直で作るんだ。ははクレイ75ってすごいな。凄まじいな。ははこれって何になるの？これを置いたらもうすぐあれなのかな、コンクリなのかなこれ。ああ、コンクリやね。はは1200？ え、コブルストーンっていくつだっけ？千コブルストーンのが強いんか。ああ、強いんか。1500、1200。ああ、1200。じゃああんまり作っても意味ねえな。ああ、さよか。さようですか。ああ、そう。え、そうだったっけ？ブリックの方がコスト面で。コスト面でブリックの方が強くなかったっけ今まで。え、ブリックの方が弱かったっけ今まで。コブルストーンからブリックになってなかった今まで。気のせいか？作りかけの拠点があるから今回ここで行きましょうかね。あれ、なんか壊されてるけど。なんか壊されてるけど。おっとしまった。俺は何。
何？犬の声した？ね、犬が吠えなかった今。犬、あ、ほらほらほら、だから言った。だから言わんこっちゃない。どうやらお祭りの時間は参加できないようだ。マジですか？ダメよ、犬の声には敏感なんだからね、俺。やっぱりなんで叩いた今。いや、なんで叩いたの？ねえねえ、ちょっと待って。仕事行ってきます。楽しんでください。はい、いってらっしゃい、ロキさん。やべえ、コントローラーがバグってる。えーと、何を持ってくんだい？これを持って、コブルストーンまで行かなくてもいいよね。コブルストーンまでは行かなくても大丈夫。木の拠点で。布か。2？ あ、そうだ。脂肪がねえんだ。あ、まだいた。ちょっと待って、まだ、まだ、まだいる。なんでそんないるの？犬ほど？ええ何？なんでそんな犬いっぱいいるの？あ、しまった。さあ、どう料理していこうか。この辺、上がってきそうでおっかねえな。この屋根は、危ないな。よっこいしょ。
あら、そこ置けないんだ。何なんすか？お前何やってんの？もう湧いてんのか。もう湧いちゃってるんだな。よっ。そうか、湧いてんのか。危ね。ゾンビ湧いてんのか。ここダメじゃん。あと。お前何なんだよ。上がってこられるとめんどくさいんだよ。ここ上がって上がってくるよな、これな。上がってくるだろ、これ。こっちは大丈夫？なんだこれは。なんだこれは。おっと、なんだこれは。ここは大丈夫か。なんかいるよ、なんかいるよ、なんかいるよ。てか階段あるし。階段あるし。行っちゃった。これはでも上がってくるでしょう。上がってくるよね、これね。よっこいせ。何今の。何今の音。はいはいはい。犬だ。犬だ。犬がいた。ふざけんな。これ外でしょ。これさちょっと待って、これさ
壊れててもちゃんと2000あるのね。これは外。ははちょっとここで戦おうかと思ったけど、こっちが怪しいな。こっち怪しいな。てかもうここから入ってくるやん。そうか。いや、下で迎え撃つのは無理だな。下で迎え撃つのは無理か。拠点作るにはあれだな。よいしょ。あれ。こいつ7000じゃなかったっけ。違うわ。300。よっ。これ何これ何これ何換気扇。まあこんなもんでしょう。あとは三角屋根だからな。上がってくる可能性はありますけど。何これ。ええ何これ。こんなとこあったんだ。3段分でしょ。3段って上がってこれないんだっけ。いや、場合によっちゃ上がってこれる。上がってこれてもそんな、でもなだれ込むようなことないから大丈夫でしょ。なだれ込むっちことはないから、まあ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 、これでいきましょう。ちょっとね、次のホードからね、拠点を一から作っていこうと思うんで、今回はちょっと、節約でいきましょう。
あとは64体脇で。こんにちは。お久しぶりです。はい、しょうまさんいらっしゃい。こんにちは。まだね、64体脇で、なんだっけ、野戦をやったことないのでね、野戦もやってみたいですな。あ、俺これ片付けてねえや。しまった。片付けしてない。おっと、よいしょ。にゃーん。にゃーん。ネムさん。んおニトレイトパウダー。よいしょ。あ、薬こっちじゃないし。えーっと、あ、こうがある。あモッドパーツ。えーっと、道具。モッドパーツ。あ、ニトレイトパウダー。3の、3のクロスボウとコンパウンドボウってどっちが強いの？33、35。あ、コンパウンドボウのが強い。あ、でもあれしてんのか。モディファイしてんだ。あっと、これはアロー用か。ははー。えクロスボウ用のモッドって、あ、これなんで俺ここに入ってんだ？あ、違った。よいしょ。クロスボウ用のモッド？ミリーウェポン。
クロスボウ用のモッドってないな。俺持ってないね。リロード 30% ファスト。インストール into any チェストアーマー。チェストアーマー、あ、これチェストアーマー用かい。マガジンキャパシティは違うでしょ。どれか合いそうなやつあんのか。これは違うよね。レギュラーアタック。あれ、こいつにつけられそうなモッドがないね。いやー、これもつかないか。チェストアーマー、チェストアーマー、あ、もうついてるし。あ、ついてるわ。そうか。もうついてるんか。そうか。こいつにつけられそうなモッドがないんだ。クロスボウってさ、連射どうなの？あれ？あー、若干遅い。あー、でもどうだろう。微妙な感じだな。微妙に遅い感じがするな。なんか叩いてるよ。なんか叩いてるよ。なんかあいつ叩いてるよ。なんか叩いてるやつがいるな。なんか壁ひっ叩いてるやつがいるな。ちょっと待て。なんか壁ひっ叩いてる。お前ふざけんな。お前ふざけんな。ドアひっ叩くんじゃない。なんで向こう行ったの？ちょ。お、外したよ。あ、やっべ。相手。あら、何外しとんねん。お、壁を叩くんじゃないっつ。あら、フォージアイアンか。お、ネムさんどうしたの？ネムさんどうしたの？えー、っとクロスボウはまだ使い時じゃないね。4が手に入ったらあれするか。おっと違う。モッドが欲しいな。クロスボウのモッドが。んあ、違う。よっし。
うわ、こいつなんとかなんねえかな。これなんなんのこれなんなんホワイトリバーサプライって書いてあるけど。これなんなんまた来たよ。また来たよ。なになになにしつこいね。っていうか、それは、あれどこ行った？それは貞子さん？あ、呼んじゃったからな。来るぞ。来た。あ、いた。あっちか。お、外した。まだ、まだ足音がする。うわ、まだいる。あいつなんで向こう行ったの？あいつなんで向こう行ったの？あいつ何してんの？あ、まだいるな。なんかいたぞ、今。え、何やってんの？何やってんのあの人たち。危ないな、お前。危ないじゃないか。あれ、矢がない。矢が回収できない。よいしょ。これで片付いた？うわぁ、こいつ本当なんとかなんないかな、これな。めちゃめちゃ邪魔。もう16時だ。さて、じゃあ、武器持って、弾持って、よいしょ。SMG でしょ？あれ、あった。パイプボムでしょ？こいつ、もう一個つけられるか。モッド。これってつけられるの？あ、つけらんねえや。あ、そうか。これは服だ。服用だ。えーっと、したら、フォアグリップをつけるか、弾をつけるか。フォアグリップの方がいいか。あ、
これ1個しかつけられないんだ。2だもんな。だね。危ない。こいつでしょ。こいつでしょ。いや、材木もいらんよね。もうあるだけ、あるだけ。えーと、あミートシチューが、お肉もだいぶ溜まったね。えーっと、これは何？ XP ゲインプラス 20%。XP ゲインってなんだ？ん？ 4 分。あ、何これ？あ、しまった。何やってんだよ。何やってんだよ。あ、何これ？え？これ何？経験値が 20% 増えんだ。これ飲むか、直前に。ミートシチュー入っちゃったじゃんよ。そんなにいらないよ。えーっと、なんだこれ。4分間か。4分間ね。4分間って短いな。これはレンジダメージプラス 400%？ 何これ？これは爆弾用か。400% って何？ 4 倍？うわ、びっくりしたーい。ダメージ4倍なの？レンジドダメージ。レンジドダメージ？マガジンサイズ、ラウンズ、エフェクティブレンジ。ダメージ4倍になるのこれ？あ、これは、あれだな。これは
これはあれだな。なんだっけ。あの時用だな。なんだっけ。なんだっけ言ってるけど。あの、なんだ。野戦用だな、これ。18時53分。あ、いて。届かねえ。あ、やべやべやべ。何。あ、いったいった。あれあれあれあらあ、やめろ。あれ。届かないね。よいしょ。ああ。あら。にゃわん。にゃわん。明るさこんなもんで OK か。まあこっち側から来るのが理想やな。後ろから来るとちょっとまずい。まあ思う通りに来ないのが報道ですからね。まあ来た時はしょうがない。
ていうか俺なんで体力66になってるええそんなに削られてたっけ俺。何で削られた？犬か。犬以外。ああ、そうか。ゾンビいたっけ？ゾンビの襲撃にあったんだっけか。なるほど。脅かすな。なんすか？なんすか？何やってる？どこで何やってる？どこで何やってる？何やってんの？ええ違う、なんか、イノシシの声じゃなかった、今。えイノシシじゃなかった、今。イノシシの悲鳴じゃなかった、今。どこ？あ、しまった。あ、こっち行けるか。そろそろ警官出てくるか？そろそろ警官出てきそうな予感だけど。警官とフェラルさんとどっちが先だっけ？よっしゃ、始まった。どっから来る？あ、正面から来ねえな。正面じゃねえな。どこだ？どこ？あ、来た。ちょっと待って、どこにいんの？どこにいんの？どこにいんの？
すげえ。なだれ込んでくる。あ、やべ、しまった。怖っ。真下にいんのか。はやっぱ壊すの早えな。あ、ちょっと待ってちょっと待って。どこおんねん。いやいやいや。ああああ、壊してくれんな。犬がいる。ワンワン言ってる。ワンワンがいる。おっと、ワンワンいる。ワンワンいる。あ、スパイダーいる。スパイダーいる。スパイダーいる。おっと、あ、なんだこんなところに。
まだ警官出ないね。大丈夫そうだな。あ、ワンコいる。おお、なんか壊した。スパイダーどこにいる？スパイダーの声がした。あ、いた。あら、おっと、何やってんだ。うろちょろするな。うろちょろするんじゃない。あ、しまった。やりたい放題だな、お前ら。ワン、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 ワン。今回犬多いな。やたらと犬いるな。いや、犬多くないか。ワンコ多くないか。でもこれでフルに6なんですか？なんですか？あー、ちょっと待って、警官いる。ちょっと待って、警官来た。ちょっと待って、警官来た。やばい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 。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。警官いる。どこにいる？どこにいる警官？え、ちょっと待って、警官どこ？警官どこ？え、警官どこ？警官どこ？スパイダー多いな。
警官どこにいんだ？うわ、どこいた？うわ、当たんない。当たんない。スパイだ。見えへんよ。あら？うい、まだいるのか、スパイだ。あの犬あのワンコ、あいつなんだ？あらかた終わりか？あれ、警官いねえんだよな。犬の声すんな。犬の声すんな。おい、犬の声すんぞ。犬どこだ？あれ、警官どこ行っちゃったんだろう。警官どこ行ったんだろう。いやー、犬の声がすんな、まだ。一番嫌なの残ってんな。うい、ワンコワンコワンコさん、あ、いた。ほえ、いや、いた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 。オッケー。まだいる。あー、まだいる。犬多いな。終わったか？終了したか？終了した？
終わったのかい？終わったな。しまった、斧置いてきたよ。しくじった。いや別にいいもんない。お、弾。危ね。つうかボロボロじゃないですか。さすが64体脇。今回は64体完全脇だったな。あらボロボロじゃないですか。にゃーにゃー。お、奇跡的にフレームが残ってる。64体巻くとこんな感じね。このサイズの建物だと簡単に崩落するね。向こう側がね、こっち側がコブルストーンだからまだいいけど。なるほどね。でもこっちも結構やばいよな。なるほどなるほど。もうほぼ崩壊寸前じゃないですかこれは。薬飲まなきゃ。やばい。薬飲まなきゃ。アンチバイオ。えこれいけたよな。回収回収。ネムさん。ネムさんそこ乗っちゃダメ。ネムさんそこ乗ったらあかん。あれ？あら、よいしょ。これで全部だっけ？あともう一個。よいしょ。オッケー。12？ え？あれでも警官来てたよな。あれ警官じゃなかったのか？警官はあれかい？通さないと消えちゃうの？
ああ、あれか。スパイクで勝手に死んだのか。そうなの？スパイクで勝手に死んじゃったやつ？でもそれっぽいな。うーん。あ、しまった。俺これ使うの忘れてた。すっかり忘れてたな。えーと、弾も相当使いましたな。弾もえらい使ってしまったな。あ違う。なんか忘れてない？そうか。槍もあんま使わないな。槍。槍ならナイフ持った方がいいか。なんか、使い勝手良くないな、これ。ナイフ持った方がよくね？これもやっぱ早いのか？早いよね。ナイフの方が使い勝手良さそうだけどな。手数が多くて。あれは弱いかもしれないけど。なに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 今の。何ですか今のウィリーは。にゃん。ネムさん？ネムスン？なになにこれ？え何ですかその罠は。なんですかなんでこれ光ってんの？こいつか。畜生。だましか。これもここにあるんだ。
ブッチャーペッツってさ、これクマ、ゾンクマいるとこじゃなかったっけ？ステイアウト。ステイアウト。お、なんかファミレスみたいなのがあるよ。どこまでやったっけ？ここか。これ見た。あ、見てないよね。あ、見た？あかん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 。後ろにいた？後ろにおるやん。え？こっちは見たよね。こっち見たよね。あ、違うか。え？これ途中で終わってない？あ、違うな。あ、途中で終わってる。あ、違うな。これは終わってる。どうなってんだ？やっぱこれだよな。あつ。はて、どこから？近いな。走んなよ。走るんじゃないよ。あ、なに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 ？死んでなかった。おっと。これで一回終わり？一回終わったよね。わお。走ってる走ってる。また目光ってんじゃん。また目光ってるやん。うわつ。ヘビがいる。ヘビだ。ヘビだ。やめろ、やめろ。やめろ、やめろ。走ってんだけど、なんで走ってんのみんな。なんでみんな走ってんの？
あー、弾がない、弾がない。死ぬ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 。あ、ヘビが。お前しつこいな。ちょっと待って。走ってるの多く、走ってるやつ多くね？なんでそんな走ってんの？あ、こっから逃げ出した設定ね、ヘビ。なになになに、なんでそんないっぱいいるの？お散歩？お散歩来た？え、これ向こう側って何にもなさそうだけど。あ、なんかある？あ、あら、あら。え、貞子じゃない今の。あ、なんかいる、なんかいる。いや、ナイフも今。あ、デスクセーフがある。こんな時に。あら、あ、これ開いてんのか。どこにいんの？さっきからすげえ声するけど。あいてて。すんごいいるな。死んだの？あ、終わった。そして誰もいなくなった。あ、なんかある。いらない。でもこの下何？ああ、これ入ってきたとこだ。ちゅうこと何？上も何もない。あら、
上も何もないよね。何もないよね。何も。あ、上がれる上がれる。はあ、やめてーやめてー。スパイだ。まだいんの？いや、死ぬ死ぬ死ぬ。危ない。あー、やばいやばいやばい。やばい、血出てる血出てる血出てる。ふざけんな。ふざけんな。おー、通常の敵もめんどくさくなってきたな。スパイダー出るんか、普通に。あー、これ何？アイアンレッグマーアーマー。アイアンレッグアーマー。モディファイ。あれついてんの？あ、違うわ。違う。違う。ミリタリーブーツ。お、ハンティングライフルの3。これ何？トリガーグループセミモッド。あ、セミか。4。4はある。あ、スコープのモッドあるじゃん。マークスマン使えるな。こいつにモディファイ。色がないのか。モディファイ。スコープ。なんすかネムさん。何やってんすかネムさん。あ、これ1個しかつけられないのか。そうか。いやー、品質3が欲しいな。拾えないかな。2しか拾ってないんだよな、今のとこな。これ何これ。レッドティー。さようか。お、新品や。あっちだ。これ降りたら怪我する？大丈夫。新品や。あ、間違えた。
あっと。お、意外と遠かったな。あれか、あれがそうか。何が入ってるかな。何が入ってるかな。武器入ってないか。武器入ってないか。悪くないけど武器入ってないか。あれ、いや違う。北、ああー、ここにも町あるんだ。へえ、そこにも町あるんだね。近場に町がいっぱいある。探索場所は多そうだ。あれ、お、この辺キー切ってないな。キー切っとかないと分かんなくなる。あら、よいしょ。あ、バグってる。あ、そうか、俺一本こっちに来たのか。だからキー切ってないんだ。おお、ああ、そこにいいのか。あいつ配ってんのか。
あれこれ入ってる。えこれ入ってるな。んはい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 。えはい。あ、いた。これは初めて見る建物だな。足。あいつ何やってんの。あいつなんかダンスしてるダンスしてる。めっさダンスしてる。お、外した。よいしょ。あらあらーらら。あ、取れた。これ見てなくない。よいしょ。一個だけかい。それだけかい。あ、ない。やばいやばいやばい。また走った。危ない。ナイフでも弱くなってんだな。あらよいしょ。お、のんきに寝てんな。でかい音させてんのに。死んだ。びっくりした。まだいたか。お店だけど狭いな。大したことないな。これはこれ外やな。大したことないな。特に地下があるって感じでもないしな。これは外。あ、外じゃない。バックヤードだ。本。うわ、これ読んだ。
あ、でもいいものあるな。ショットガンは俺6持ってんな。残念。あ、これ取れんだっけ。ユッカジュース。ユッカジュースしか入ってねえ。ユッカジュース不人気やな。うわ、いっぱいやね。いっぱいじゃないですか。ずいぶんいっぱい入ってた。あれ何これ。ええこれ、あれこれ見たやつか。あれこれもさ探索できない。あれこれもだ。お開いてるか。あ、これドライブスルーなのね。向こう側何にもない。あー、でもそこそこいいものがあるな。いいものがというか、いい場所があるね。うーん。ん骨。ちょっと待って。Beware Dog って書いてあるけど。ちょっと待って。あそこ犬がいっぱいいるんじゃないの。ねえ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 。そこは犬がたくさんおるとこちゃうん。ランスピード、あ、これあれか。ランスピード変わるやつか。
犬か。犬か。めんどいな。めんどいけどなんかいいのがありそうな予感。これで大したもん落ちてなかった日には。あの向こう側になんかあの向こう側めっさ怖いな。あ、なにちょっと待って、ちょっと待って。なんで地雷があんだ。うーわ。なにこれ。うーわ。なにこの地雷の列。どんだけ地雷か仕掛けてんだよ。これ一周してるの？はは。よろしいね。ああ、なんだろう。犬いない？ええははやったやった。ああ、お前なんでリロードしてへん？ええああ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 んワンワンワン。どっから来たのお前。ゾンビじゃない方の犬やった。お肉お肉。あれ犬終わり？犬終了かい？これは何？ただの窓？ほんと？こっち全然関係ないな。
ペインキラーじゃなくて、アンチバイオ持ってるわ。おっとおっなんかいた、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 イノシシいた。やめて。なんで鎮座してんのお前。ああかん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 。危険がいっぱいじゃないかここは。あら、危険だらけじゃないか。はあ、別に何もないか。あっとも取れない。えー、ああ、そうか、真鍮はあれじゃないか。あら、向こう側になんかある。あ、違うか。はい、下何にもないか。やべ、血出た。ちょっと待って、血出たけど、しもた。ちょっと待って。あれ、イノシシだけか。アルファ18って、おっことぬしさんとかいるんですかね。でかいイノシシいるのかな。でかいイノシシと、なんだっけ、アナコンダだっけ。巨大。あ、しまった。え俺脱出できなくね。地雷ないよね。よく、なんか当たった。なんかに当たったよ。帰ろ。肉も大量に取れたし、帰ろ。
そうかそうかそうか。あそこは危険がいっぱいだけどお肉スポットでもあるんだ。いやーでも体力全部じゃない、随分持ってかれたな。うん。んえーっとなんだ。えーっと飯。アンチバイオ。この木の種はあれか。木の種は何かの材料にはなってくれないのか。ハンティングライフルが、ああ、4だったか持ってんの。ああ、じゃあ3いらねえな。残念。ネムネムお前何やってんの？ネムお前何やってんの？よいしょ。もっと、お薬、ビーカー。おっと。お
あ、そろそろ鉄も取りに行かなきゃいけないな。鉄を拾いんじゃねえや。掘りに行かなきゃいけない。この下で出てくんないかな。この下で出てくれるとありがたい。ほら。おお、あ、なんか壊されてる。なんか壊されてる。報道用の拠点を作っていかなきゃ。あれ、なんだこれ。なんだこれは。え俺片付けてなかったっけ？片付けてなかったっけ？んもう17時40分か。さて、じゃあ今日の配信ここまでにしましょうかね。あ、俺これ火つけっぱなしやん。しまった。次は35日目です。アルファ17で有効だったやつをやるか、また別のやつを拠点作るか。でもアルファ17のやつで作ったやつは結構時間かかったからな。そんでも一周あればできるかな。こっちの拠点も作りたいしな。こっちはお堀をお堀が大変なんだよね。でもオーガーがないと。オーガーが欲しいな。今スキルポイントいくつ溜まってる？ 3 か。お疲れ様でした。はい、お兄さんいらっしゃいじゃない。いらっしゃいお疲れ様でした。ありがとうございました。スキルポイントも泣き。泣き。ス
キルポイントももらっていかなきゃいけないんだよな、トレーダーで。とりあえず探索がだいたい一段落ついたので、あとでもあれなんだよな、包帯のレシピが欲しい。包帯の本が欲しい。探索しつつ拠点を作っていきましょうね。はい、それでは本日も来ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それではこれにて失礼いたします。